事情を話すとみんなはすぐに賛同してくれた。当たり前だが、一刻も早く施設から出たいとみんな思っていたらしく、手放しで喜んだ。特に春菜さんが、それまでの不機嫌さが夢だったかのようにはしゃいでいる。本当にここから出られるの？春菜、助かるの？廊下を歩きながら何度も何度もそう聞いてくる。その度に小暮さんは相槌を打たなくてはならなくて、バネ仕掛けのおもちゃのようだった。一方でエミリさんは綾さんに支えられて歩いている状態で、かなり辛そうだ。黒崎さんは一人で歩けるくらい回復したようだが、不安げにあたりを見回している。そうこうしているうちに玄関へとたどり着いた。あれ、僕たちが入ってきた時は開けっぱなしだったドアが閉まっている。僕の記憶が確かなら、ロズ先生が施設に入った時も開けっぱなしになっていたはずだ。首をかしげながら、僕はドアを開くために手前に引いた。うん、何か途中で引っかかった。ひょっとして押し戸だっただろうか。だが、押しても引いてもドアは開く様子はない。鍵がかかっている。それなら、こちらは内側だから解錠するひねりがあるはずだ。手すり付近を見ているが、それらしきものは何もない。あるのは、ドアのすぐ横に取り付いてある電子パネルだ。あら、なんでかしら。電子ロックがかかってますね。黒崎さんが横からパネルを覗き込む。電子ロックですか？はい、こういう施設ってかなり厳重な作りになっているんですよ。普通の鍵だったら合鍵が作られちゃうかもしれませんし、ピッキングもありえますよね。だから電子キーなんです。でも普通だったら内側からなら開くはずなのに。どういうことなんですか？誰かが設定を変えてしまったみたいです。普段は内側だったら何もしなくても開くんですが、今は暗証番号を入れないと開かないように設定を変えられてしまっています。でも黒崎さんだったら管理人だから開けられるのではありませんか？私が知ってるのは外から入るときに使う番号だけなんですが。それでもいいです。念のため試してみてください。はい。黒崎さんは手慣れた操作でキーを入力していく。防犯のためか、かなり長い暗証番号のようだ。すぐに全てを打ち終えて、黒崎さんは手を離した。何かが起こったような気配はない。ああ、ごめんなさい。打ち間違えちゃったみたいですね。黒崎さんは慌てて、再度キーを打ち込んでいった。だが黒崎さんが入力し終えても、ディスプレイには暗証番号が間違っていますという表示がされている。開かないわ。信じられないと言った様子で彼女は僕を見た。そんな。だんだん雲行きが怪しくなってきた。僕たちがこの施設に入ってきた時、このドアは何ともなっていなかったはずだ。ロズ先生と会った時も普通にドアは開いていた。それなのに今は閉ざされている。つまり誰かが扉を閉めた上で暗証番号の設定を変えたとしか考えられなかった。黒崎さんの話に出てきた暴れる被験者。彼らがやったのだろうか。はじめは僕たちが何を話しているのかわからないといった表情で成り行きを見守っていた綾さんたち。だが次第に状況を理解してきたようで、顔色がだんだんと悪くなってきていた。黒崎さん、他に出入り口はないんですか？裏口とか。防犯上の問題から出入り口はここにしかないんですよ。黒崎さんは悲痛な面持ちで首を振る。では窓はどうでありますか？小暮さんが提案した。開け閉めできないみたいでありますが、割ればなんとか。それはとても明暗に思えた。
だが。ダメです。あの窓は防犯のためワイヤーが中に仕込まれています。割るなんてとても。玄関もダメ、裏口もない。窓は開かないどころか壊すことすらできない。ここから出られない。僕たちは閉じ込められたのだ。刑事さんの嘘つき、ここから出られるって言ったじゃん。涙目で春菜さんが訴える。今までのヒステリックとは訳が違う。心の底からの絶叫だった。春菜さんだけじゃない。彩さんもエミリさんも無言だったが、目で不安を訴えてきていた。春菜、帰れるんじゃないの？なんでよ。春菜は何をしたっていうの？ねえ、教えてよ。すみません、本当にそれしか言えなかった。閉じ込めたのはこの施設に潜む誰かがやったことだが、ぬか喜びさせてしまったのは僕たちなのだ。小暮さんも悔しそうに歯を食いしばっている。そんな収拾がつかない事態に混乱していると、あれ、先輩たちどうしたんですか？場に似合わない間延びした声が響き渡った。何やってるの？出て行ったんじゃなかったの？続いてかけられたのは冷たい印象の女性の声。羽黒さんと鴨泉警部補だった。廊下の角から二人ともいぶかしそうに僕たちを見ている。それもそのはず、二人からしてみたら僕たちはすでに施設から去っているはずの人間なのだ。いつまでもここに残っていていいわけがない。鴨泉警部補の絶対零度の視線が、早く仕事しなさいよと言っているかのようだ。言いにくかったが、はっきりと答えた。それが、玄関が開かなかったんです。なんでも、電子キーにロックがかかっているとかで。途端に、羽黒さんが驚愕した。でもそれ、いじれば解除できるんじゃないですか？ダメなんです。管理人の私でも無理でした。黒崎さんが申し訳なさそうにうなだれる。他にも出入り口は玄関だけなことや、窓を開けたり壊したりすることも不可能であることを伝えた。この施設から出られない、僕たちは閉じ込められたようですと。そう。鴨泉警部補は神妙な面持ちでうなずいた。私が確認するわ、待ってて。自分の目で確認してみないと信じられないのだろう。鴨泉警部補は電子キーを前に真剣な表情をする。鴨泉警部補なら電子キーを開けることができるだろうか。普段の頼もしさから彼女なら何とかしてくれるのではと思う一方、管理人でも無理だったのだから何をしても無駄なのではと無意識のうちに考えてしまう。いけない、警官である僕がネガティブになってどうするんだ。喉が渇いた。後ろで春菜さんがぽつりとつぶやいた。春菜、わがまま言っちゃダメだよ。水が飲みたい。春菜。彩さんが静止するが、春菜さんは呪文のように同じ言葉を繰り返す。水が飲みたいのよ。帰らせてくれないなら水くらい飲ませてよ。そう言われては僕たちは何も返せなかった。食堂に行きましょう。鴨泉警部補、引き続きよろしくお願いします。わかったわ。僕の先導にみんな黙ってついてくる。その途中は通夜のように辛気臭く静かだった。食堂に着いた途端、春菜さんは水道に向かって走り寄った。はじめは黒崎さんが用意したコップを使って飲んでいたが、今では顔を蛇口の下に入れ込んでごくごくと喉を鳴らしながら直に水を飲んでいる。いくら飲んでも満足できないらしく、さっきからこんな状態だ。
その姿には危機迫るものがあった。春菜。綾さんが心配そうに声をかけるが、春菜さんの耳には届いていないようだ。春菜、もうやめなよ。2回目、綾さんがそっと肩口に触れると、春菜さんはその手を振り払った。そのまま何かを喋ろうとしたが、ゲホゲホと咳き込む。水が気管に入ってむせたのではなく、咳のようだった。エミリさんがずっとしているあの変な咳だ。エミリさんもそうだが、春菜さんも確実に体調が悪化してきている。だんだん体が重たくなってきたの。口元を拭いながら春菜さんが吐き捨てるようにつぶやく。顔を上げた春菜さんの方が幾分かこけてしまっているように感じた。いくら飲んでも飲んでも喉が渇くの。このままじゃ春菜は死んじゃう。ねえ、お願いだから春菜のこと助けてよ。まぶたを全開まで開いて春菜さんが雄たけびを上げた。僕に懇願するように寄り添ってきて。落ち着いてください。体にも触りますし。さっきからそればっかじゃない、この役立たず。春田さんに共鳴してか、エミリさんがコップを持ったまま泣き出した。小暮さんはどうしたらいいのかわからないらしく、おろおろとしている。周りを見ると皆不安を通り越して絶望を顔に宿していた。僕がしっかりしないと。鴨泉警部補がハイヒールをカツカツと鳴らしながら帰ってきた。僕と小暮さんは急いで彼女に駆け寄る。鴨泉警部補、玄関は。無意識のうちに期待がこもっている言い方になってしまった。だが鴨泉警部補は首を横に振ると、ダメだったわ。そうですか。分かってはいたが、自然にため息が出てしまった。少なくともロズ先生が入ってきた時までドアは開けっぱなしだったはずですよね。誰が閉めたんでしょう。私たちを閉じ込める必要がある人物がいるとしか考えられないわね。だとしたら、誰が何のために僕たちを閉じ込めたのだろう。考えてもキリがないが、気味が悪かった。今まで以上に警戒する必要がありそうだ。なんとか表に出る方法を探さないとね。鴨泉警部補が願いのようにつぶやく。でも助けを呼ぼうにも電話が通じませんしね。羽黒さんも頭をかきながら言う。黒崎さんの話に出た暴動を起こした人たちも行方不明のままであります。小暮さんも苦い表情で言いやる。分かってはいたが、状況は以前よりも悪くなっていた。鴨泉警部補の方は何か進展はなかったんですか。一応全室見てきたわよ。どこもかしくも荒れているだけで、特に変わったものはなかったわね。でもクローゼットの中まで調べたわけじゃないから、誰かが潜んでいる恐れもあるけど。私を襲った人もまだいるんじゃないでしょうか。横から黒崎さんも不安そうに述べる。それと公衆電話を確認したけど、やっぱり電話線が切られていたわ。多分声に切られたものね。そうなんですか。鴨泉警部補の言葉に緊張が走る。僕たちの確認していない誰かがこの施設の中にいるということだ。ここに留まるのは危険ですね。やはりそういう結論に達した。何が何でもここから脱出しなければならない。研究室もざっと調べたけど。何か手がかりがつかめたんですか。いいえ、この施設が何を研究していたのかは分からなかったわ。パソコンも全て壊されていて調べようがありませんでしたもんね。羽黒さんがしょんぼりとうなだれる。ロズ先生が研究室に残って手がかりを探してくれてるわ。せめて研究内容が分かれば。それさえ分かれば春菜さんたちの治療も見当がつくというのに。ロズ先生が何か調べてくれることを祈るしかない。
と僕が口をつぐんだ一瞬、もう一人の自分。黒崎さんが思い出したように口に出した。小さなささやきだったが、静まり返った食堂ではかなり響いてしまった。僕たちは自然と黒崎さんに注目していた。あ、ごめんなさい、うるさかったかしら。黒崎さんはそんなつもりじゃなかったらしく、慌てて手を振っている。黒崎さん、それは何のことですか？何がかしら？その、もう一人の自分という言葉ですよ。え？そういえば黒崎さんは、先ほど僕がここでは何の研究を行っていたのかと聞くと、やけにうろたえていたような気がする。知らないとは言っていたが、本当は何か知っているのではないだろうか。黒崎さん、お願いします。何かご存知なら話してください。黒崎さんは口をつぐんでいたが、やがて何かを決意したのか、ゆっくりと話し始める。さっきは黙っていてすみません。実は私、聞いたことがあるんです。ここで恐ろしい研究をしてるって。本当なの？はい、あの、この研究所、こんなに広い割に研究員が7名いるだけなんです。夜になると静まり返って、本当に薄気味が悪いんですよ。私の勘違いかもしれないんですが、たまに人数を数え間違えてしまうこともあります。施設の中に誰がいて何をしているのか、管理人である私にもわからないんです。はあ。まだ不思議なことはあるんです。被験者用の部屋の表面を磨いていたら、自分じゃない人影がぼんやりと映ったり、誰もいないはずの部屋から人の声が聞こえてきたりするんです。あなた、さっきから何が言いたいの？怪談話ならここを出てからにしてくれる？案の定、鴨泉警部補がイライラしながら割り込んだ。しかし黒崎さんは真顔で一歩前に踏み出すと、違うんです、最後まで聞いてください。それで私、そのことをある時に研究員の一人に尋ねたことがあるんです。すると彼、意味深に笑ってこう答えたんです。もう一人の自分を生み出せたら便利だと思わないかいって。私はすぐに、その研究をしているの？って聞いたんですけど、彼は答えてくれませんでした。でもあのニヤニヤした笑いは、そうだよと肯定してる顔でした。黒崎さんはそこで話を切ると、周囲の反応をうかがうように眼球を動かした。つまり黒崎さんは、この施設がもう一人の自分を生み出す研究をしていたと言いたいのだろうか。いきなりそんなことを言われても、話が抽象的すぎてよくわからない。だが黒崎さんの話はまだ続いていた。その時、彼は誰にともなく変な言葉を言っていました。意味はよくわからないんですが、確かドッペルゲンガーとか。ドッペルゲンガー？黒崎さんの言葉に羽黒さんがすぐさま食いついた。